Hey, man! バカ野郎、この野郎、お前は！一つ目のお題は、ゲームでございます。それでは、始め！お前がやってきたゲームはドラクエとかファイバー全部やってきたよ。お前なんてすげえんだよ。俺はだってドラクエしかやってねえもん。お前がやってきたバイオハザードのお前 AB 同時押しのお前めちゃめちゃ早えな。お前でもお前の方が絶対ゲームだから。俺は全然お前基本的にはアクションしかやってこなかった。お前でも RPG とかいろいろやってきたんだよ。お前それ以外にもウイ入れとかやって、お前部下入れたりしてたよな。お前あれだけでも部活の後輩入れたりしてたよな。お前ウイ入れめちゃめちゃやったもんや。めっちゃやってて、めっちゃ下手くそなんだよ。お前それに比べてお前はさ、ピカチュウをなんか無駄にレベル上げとかしたりさ、なんか一夜漬けでレベル上げたりして、マジでそれできねえんだわ俺普通に考えて。いやお前ドラクエのお前自分のデータ自分でレベル上げせずに、お前キムにレベル上げさせて、お前自分のお前人の扱い方うまいよな。わあ、それ確かに俺は人の扱い方うまい。でもお前はゲームのボタンの転がし方がうまいよな。マジでスマッシュとか俺できないもん。スマブラとかで、いやスマブラとかいつも俺下スマッシュできないんだ。いやお前スマブラ X やった時のお前スマッシュボールと取るスピードお前高速並みだよな。お前いや俺はできない。お前あれマジでお前あれなんであんな速いんだよ。お前俺はネビーだけど正確率は高いんだ。確かにな。でも俺はキャプテンパーでしか使えないからさ、お前はマジでいろいろキャラ使えるのすげえんだよ。お前キャプテンパルコン使う時のお前スマッシュ王座絶対遊んよな。お前俺はキャプテンパルコンしか使えない。でもお前はめちゃくちゃ全員使える。それは人事に向いてるってことだよ。いやお前スネーク使った時のお前全部お前地雷当てるじゃねえか。お前いやそれはもう絶妙なところの端とかに見つけられるんだよ。俺はコスメなんだよ。それに比べてお前脳内で挑んでるんだよ。それはすごいんだよ。そこだどうした DJ 原チューイエーイ D って聞こえてこれイエーイ。2つ目のお題は部活でございます。それでは始め。はじめ。お互い進行を譲り出すっていう。お互いふっ。2つ目のお題は部活でございます。それでははじめ。お前は一番誰よりも遅かった。でもそれでもお前やめたいと思ってた努力がそれは絶対俺にはできないことなんだよ。お前最初の大会でほぼ練習せずに入賞6位したよな。お前あれすごいわ。お前でも10位だよ。世の中は結果じゃない、過程だ、プロセス。それをどう踏むかプロセスチーズでよく書いてるんじゃねえかよ。しかもお前その次の大会も5位入賞してたよな。俺は最下位だったよ。お前貴様お前調子乗ったよ。お前がもうめっちゃ速いじゃんと思ったらまさかのお前一周遅れてさ。でもあれはすごかったよな。連射能力としてはめちゃくちゃ高かった。俺には絶対できない職業なんだよ。お前がやってきたことはすごくて、お前キャプテンもやってたな。お前部活ってお前まとめることもできるよ。お前結果出したわけじゃねえだろ。お前俺キャプテンもやってたかもしれない。でもお前は実力は誰よりも下だった。だからこそ説得力があった。その言葉には下のものしかできない、下だからこそ言えた言葉があった。それで部活の後輩たちはそれを肩にお前を信じてついてきたんだよ。お前しかもお前はキャプテンの時お前こうやってほしい、こういうチームにしたい、こういうチームにしたいみたいなものを紙で書いてきたよな。お前ワードで作ってきたよな。お前もうそこまで熱心にお前後輩に現れる先輩どこにいるんだよ。お前お前どうしようだっけ。ちょっと嬉しくなっちゃったじゃないか。俺の過去の記憶それは確かに今無駄じゃなかったって今思えた。でもそれはお前がいたからできたことだかもしれない。お前がやめてたら俺はちょっとまあチーム的にやっぱ5人のうち1人抜けたら結構渋かったよね。だからお前があの時に作った紙アチャディウスっていうもうユーモアに溢れてたな。お前アチャディウスと ATY 全ての頭文字取ってなんかお前理論作ってたな。お前それぐらいお前ウィンドに対してもうすでに発想豊かにやられる。そんな先輩どういうんだよお前。かすごいなお前。確かに俺はそうだったかもしれない。でもお前はさなんかもうとりあえずもうあれだよね。まあなんかもうあれなんだこいつはすごかったんじゃん。そこで改めてよく覚えてたアチャディウスアチャディウスっていうなんかあの ATYA なんたらかんたらみたいなのがあってそれぞれに意味があるそうそうそれぞれの意味書いてチームはこうあるべきだみたいなの作ってたやつ。
でもアチャディウスって言いたいだけで D に意味なかった。勝者 DJ 積算ガン。おっしゃよし、部活での俺の思い伝わったぜ。俺が言ったこと電源を遅いしマジでディスリー電源を遅いしか言ってない。言わんでいいこと言うんやもん。だって言わんでそんな言うお前見たことしか言わへんから。俺中継送るで。ウィノザーフィン2周するスポーツで俺1周目なのにまず2周1周抜かされて、その時同周やと思ってお前早いやんって言われてめっちゃ屈辱的なことになる。そのエピソードが強すぎてそれしか出てこない。いやほんまでもなんて3つ目のお題は交友関係でございます。それでは始め。お前は交友関係めちゃめちゃ広い、超グローバル。なぜならよ、ちっちゃいお子様から老若男女までお前はいつも飲み会の席に参加する。 YouTuber との交友関係めちゃめちゃ広い。ビツバリボンドとトミーとかカンタにもめちゃくちゃもいける。めちゃめちゃすごいことだよそれって。もうマジですげえ。俺はいつまで編集してる。お前はでもお前この YouTube やるにあたってかなりしょ、お前初見の人だと。お前結構すぐ仲良くなってお前すぐゴミみたいなことやってるじゃないか。間違えた。お前どんな人とでも仲良くなってみんなの意見を聞いてくれて、それを反映してくれる平和主義者なんだ。お前がガンディーになれるなんだ。それがディーンがなるガンディーだろ。お前は実はお前喋ろうとしてないだけで実はコミュ力高いこと俺は知っている。お前って初対面の人でも全然自分を出して、お前自分臆せずお前立ち向かうことできるだろ。お前タクシーの運転手にもカードでいいですかってなんか生かした感じで言われるじゃないか。それはお前がやってるだろ。お前俺はかでちょっとつまるボインやシーンが出ちゃしまう。それをお前は滑らかに滑舌もいいからさ、めちゃくちゃいろんな人と話せるわけだよな。逆にお前は脳みそ使ってこういう関係広げてるってことだ。俺はお前こと発泡美人みたいな感じで誰でもちょっと喋った方がいいかなみたいな感じで気使ってるけど、お前はこの人とは喋らなくてこの人とは喋った方がいい、見極めてるってことなんだよお前。お前はなんかもう基本的にプリプリしてるからみんなクッションになって干渉剤になっててみんな言葉に丸みを帯びてきてるんだ。言葉の角が取れて、それはまさにここ豆腐の角で仲良くなるれ。お前さ、豆腐の角度お前意味わからねえぞ。お前そういうことで、お前そういう時にお前こうやって笑い合える関係があるんじゃないかお前。俺たちお前今俺は本当に笑い合いたいかもしれない。でも俺はあえて今お前をめちゃくちゃディスっている。でお前はそれでもなお俺の意見をちゃんと噛んでくれて、噛んでかませぬ。結局お前はかませぬなんだ。でもお前家でお前俺は家で一人、お前は家で一人と思いきやお前は猫がいるだろう。お前絶対そこでの交友関係もされるぞ。俺は常に一人なんだよ。お前だってぬいぐるみはいいじゃねえか。お前はお前のベッドはすごいぞ。お前のベッドはもうクイーンサイズのベッドでぬいぐるみが至る所と狭し並んでいる。それはまさに生と白と壁隠しとボーンみたいな体でさ、おうママ体に悪いんだぞみたいな感じでさ、実はお前はインドア派ってことも知ってる。最近俺ぬいぐるみに対してもお前人見知り発動してんだよお前。しかもお前お姉ちゃんとも超仲いいじゃねえか。お前兄弟とも仲いいってお前そんな続けることあんのかよ。お前だって妹仲いいじゃねえか。めちゃめちゃ喧嘩してたじゃねえか。喧嘩するほど仲がいいって言うじゃねえか。でもな俺はな、俺のとこはな物理的に距離が遠いんだわ。でも俺とお前にラザールあげるわ。お前ラザールと仲いい。お前の方が絶対仲いい。いらねえよあんなやつ。いらねえよ。お前の方が絶対ラザールと仲いいんだよ。お前なんだよ。お前の方が仲いいんだよ。お前勝者 DJ 積戦艦。おっしゃいやーっとということで、勝者は DJ 積算ガン。あっしゃいやー。まあ一つでも言いたいのは褒めるということがお前の方がいいやつだからだよ。なんでたまんねん。はい、では両者発勝。ありがとうございます。お前の手めっちゃあったかいぞ。お前の手、血管がすごいぞ。俺のリングやってんな。ちゃんと練習してることが手で伝わったぞ。いや、でも俺の性格は血管だらけだ。